一人暮らしアラサー女の朝ごはんの仕込み。明日は優雅な朝にしたいので、前日にシチューを仕込む。嫌いな人参はペラペラにします。キノコイン、玉ねぎ。玉ねぎ切ると毎回涙止まらなくてつらい。鶏もも肉。こういう筋ってみんなどうしてる？コーン、炒めていく。水入れて素を入れたら美味しくなれ。完成。明日が楽しみ。